さんこんにちは。どうも7月8日ね、先月8日からだいぶ時間が空いてしまいましたけど、皆さん忘れないで来ていただいてありがとうございます。なんかね、冷房も結構かけてるけど効いてないぐらい暑いんですけれども、お元気ですか？はい、じゃあ今日も楽しく歌っていきたいと思います。ではまず体を動かしますので、一度お立ちください。はい、では前の方も広い空間ありますので、ちょっと狭い方は少し場所出てきていただいて、まず前に大きく倒します。1、2、3、4、後ろに反らせて5、6、7、8、ゆっくり動きましょうね。前に1、2、3、後ろに5、6、7、8、戻ります。じゃあ今度横にこうできるだけ遠回りに円を描くように1、2、3、4、ゆっくり戻ります。反対側5、6、7、8、戻ります。体の皮の表面を全部伸ばす感じで1、2、3、4、反対側5、6、7、8、戻ります。じゃあ腕を体の前にパターンと折りたたんで、さらにギュッとねじります。首は反対側ギュッとねじったら1回脱力します。反対側ぐーっとねじって緩めます。もう一度1、2、3、4、緩めて反対側5、6、7、8、緩めます。じゃあ肩をギュッと上げてストンと落とします。1、2、3、4、5、6、7、8、もう一度1、2、3、4、5、6、7、8。じゃあ前に1、2、4回3、4、後ろに5、6、7、8。もう一度前にこうできるだけ大回しで1、2、3、4、後ろに5、6、7、8。じゃあ首の周りを伸ばしますね。じゃあ頭の後ろに手を組んでぐっと前に重みをかけます。首の後ろが伸びたらゆっくり起こしてきて、今度は逆に首の後ろにちょっと手を添えて口元をポーンとリラックスします。もう一回戻って前にぐっとゆっくりいきましょう。無理のない程度に。また後ろに反ります。ゆっくり倒して、ちょうどこう痛くない楽なところで止めてください。戻ります。じゃあ今度右手で頭を押さえて左手伸ばします。で一回深呼吸しましょう。で反対側左手で今度頭の右側を押さえてグッと倒しながら右手で反対側に引っ張ります。ちょっとこの腕の皮がピリピリつれるぐらいの感じで戻して、また反対側皮が伸びるように反対側深呼吸して吐きます。はい、じゃあ、首をぐるっと2回回しますね。1、2、3、4、5、6、7、8。反対側1、2、3、4、5、6、7、8。はい、じゃあ思い切り上にぐーっとお腹を引き締めましょう。でお腹へこませて上に
ましょうか。思いっきり上に天井を押さえて、ぐーっと丸い壁を伝って降りてきます。はい、じゃあ顔の体操、思いっきり横に引きます。まずその時にちょっともう、少し目が寝てるので目をパッチリして起こしましょうね。前に突き出して横に早くもっと早くじゃあ縦に眉毛上げて目パッチリこう目の奥からしっかり見る感じで下顎も下げて喉の奥も開けます。でふっと脱力します。もう一度喉の奥も開けて空気自然に入ってくる感じ、体の中空気満タンにして急に脱力しますね。もう一度風船になったような気分で体がパンパンにはち切れそうになったら抜きます。もう一度唇の体操ですね。どうしても力が入っちゃってできない方はちょっと口の角をそっと押さえて唇力全然入れないにして静かに息出してみましょう。そう、口がある程度ちょっと引っ張られてないとなりませんよね。巻き舌でちょっと終わったかな。じゃあはい発声に行きましょう。じゃあまずはこうだんだん地味ないきなりね高い声バッと出さないで地味に鳴らしていきますね。でラーの音からこう胸張ってみましょう。で鼻の下ちょっとこう伸ばしましょうか。ここに響かせてそうちょっと引っ張るとビリビリよく感じるようになると思うのでよく響かしてこの響きをみめまも下がります。いつも胸はリラックスしてそう最初に口閉じてまず響きをこう集めましょうか。それでみめまもむといきますね。口閉じて下がります。みめまもむ胸は楽に下がります。口開いていきますね。シのフラットからやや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 やでさっき体操でやった眉毛上げて目の奥もしっかり開けて口は縦に開けるこれを忘れずにやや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 や上がっていきます。やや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 や
めて、もう一回胸リラックスしましょう。こうねずっとだんだん上がっていくとキュッと締まっちゃうので、まず胸をリラックスしてちょっと後ろに寄っかかるような感じにして、低い音うわー、まずわーがちゃんと響きますか。うわー、そうそう、強い声でなくてもいいので綺麗に音程が上ずらずにうわー、胸で大事に響かせてください。そっからわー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 、テンポよくいきます。どうぞ。わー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 
いきますね。私から行くので同じ声で返してください。どうぞ。じゃあテンポよくいきますね。ですけどそのぐらいにして、じゃあもうちょっと下がったとこからもうちょっと長いフレーズで降りてきますね。じゃあラーぐらいからどうぞ。最初に高い音想像してその音を、こう下からあーって持ち上げない音想像してまた今度下から上まで行ってまとめますね。じゃあもう一回胸リラックスして、いやー、この声をまず胸に優しく響かせてみてください。いやー、そう、音程がこう合ってますか。いやー、はい、じゃあいややややややー、一回息ついてやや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 でいきますね。どうぞ。ややややややや上がります。やややややかなり高いところまで行ってます。じゃあ一度お座りください。お飲み物まだの方どうぞおかわりください。はい、では、今日は日本語の歌ですね、世界は二人のためにという曲を持ってきましたが、1967年の曲ですね。明治製菓のアルファチョコレートの CM ソングにもともと作られたそうです。相良直美さんの、
歌っていた曲ですね。でこれは、割と外国のものが日本語で歌われてっていうパターンよくあるんですけど、これはもともと日本語の曲、日本の作詞家さん、作曲作家さんの曲に、その後1969年にアメリカで3人組のバンドで、英語バージョンで発売して、そういうシングルも売れていたそうです。 The World Belongs to You っていう英語バージョンも登場しているそうです。じゃああれですね、4番ずっと同じメロディーなんですが行ってみたいと思います。楽譜通りでお願いします。メロディーの方はすぐ覚えていただけるかと思いますが、いつも言ってることなんですが、この、楽譜をパッと見ると本当給付がほとんどないですよね。で几帳面に伸ばしすぎないで、特に最初の歌い出しのところなんて、音符ではレシシシドレミミミってこう楽器で弾いたらこうずっと伸ばす感じなんですけど、言葉を生かしたいのであいってこう伸ばせないであい給付を入れてこう書いちゃうとすごくごちゃごちゃするんですよね。なので楽譜上では歌うところの音だけ書いてあるんですけど、あなたと二人こう雰囲気が出るように軽く歌っていただければと思います。あなたとのとこもタイで伸ばすほどの
あんまり意識してそこを伸ばさなくても大丈夫なので、あなたと休符があって二人ぐらいのつもりでいいかと思います。あと最初のあたり結構低いですよね。でこう座ったままちょっと下向いてるとなかなかここ喉詰まって声が出ないと思うので、特にこう声の高めな女性の方とかちょっと首をこう見せるようにすると低い声出ると出やすいと思うんですね。姿勢よくしてで、机に楽譜をこうペタッと置かない、ちょっとこう上げ目にすると姿勢が上がってくるので、あなたと二人、ちょっと上向き気味に歌われると低い声が出やすいかなと思うのでやってみてください。もう一回じゃあちょっと私聞いてますので皆さんだけで言ってみてください。じゃあ最初からいきますね。お願いします。ちょっと曲のポイントを言っていくと、4段目に 3連符がありますよね。四分音符の「二人のため」3連符って結構音楽の中で美味しいところなのでこう印象深いところですよね。ここをこう3連符をこうバッチリ出していけるといいかなと思います。なんかやっぱりつい「二人のた」なんかどっちかに分けちゃうんですよね。3連符って「二人の」か「二人のため」今ちょっとそういう感じになりそうなので、このしっかり「タタタタ」3つに均等に分けて、でそこがすごい3つに均等に分けることで音楽の中でアクセントになるので「二人のため」正解はあるのですね。次「二人のため」この「タタタ」っていうのをちょっと3つに分けるっていうのを意識してやってみましょうか。じゃあ4段目から「二人のため」からいってみましょう。1、2、3、4二人のため世界はあるの二人のため世界はあるの。でそのまま2番続けてください。空あなたと仰ぐ軽く道あなたと
ました。じゃあ、この曲はこれで、おしまいにしまして、次は、感想ですね、カーザビアンカに行きたいと思います。ありがとうございました。でカーザビアンカ、前回から、引き続きなんですが、前回ちょっと説明しましたよね。ちょっと日本語でこう訳された甘いこう、ね、ちょっと恋の恋愛の意味の歌訳詞とちょっと言語とは雰囲気が違って、言語はちょっと戦争のこの暗い影があったりとか、少しこのちょっと暗い影を含んだ曲なので一緒には歌わないで、ちょっと別に楽譜の方も別に作ってみましたので、今日はイタリア語バージョンの楽譜をお渡ししています。ただちょっと曲の方、今日からっていう方もいらっしゃいますので、一回日本語で歌ってみたいと思います。前回お休みで今日参加された方2枚ありますが、カーザビアンカで日本語バージョンとイタリア語バージョンで、まず日本語バージョンいきましょう。ない方はいます？はい、じゃあ皆さん両方ありますでしょうか？はい、ではじゃあ日本語バージョンで1回歌ってみますね。1番括弧で戻るのがちょうどページの、左ページの一番下のところからですね。忘れられないから戻って2番括弧で終わります。じゃあカーザビアンカお願いします。前回もね出ていただいているので大体大丈夫ですね。ちょっと1番カッコ行く時と2番カッコ行く時と
入る音が違うので、そこだけ練習してみましょうか。歌ってきて1番カッコ入るところ、心が帰る日を今日も待ってるで、これ低い音いきますね。で、2番で来た時が心が帰る日を今日も待ってる。そう、一番急にカッコに入った途端に音が違うので、ここ間違えないでいきましょう。今日も待ってる、今日も待ってるですね。ゴールの音はシなんですけど、ちょっとその行く前に少し寄り道をするというか、ファのシャープにいきますね。ちょっとじゃあ2番その練習をしたいので、繰り返して戻ったところの、忘れられないからいきましょうか。それで2番カッコ入りますね。12341、忘れられない愛の思い出、あの日キスしたそれだけの人、夢のカザビアンカ、寂しく揺れて心が帰る日を今日も待ってる、今日も待ってる、待ってる。はい、じゃあ日本語バッチリですね。では、イタリア語バージョンに行きましょう。ちょっとじゃあそのイタリア語の意味をもう一回読んでみますね。その歌詞の意味です。ちょっと日本語との違いを感じながら聞いてみてください。チェウナカザビアンカ家、一つの白い家がある。私は絶対に忘れないだろう。その家は私の心の奥に、私の若い頃と共に残っている。ずっと昔だった。私は幼かった。そして苦痛で私は心の中で泣いた。私はその中に入りたくなかった。子供たちはみんな私のように怖くて何か身震いさせるようなものを持っている。そして子供たちはそれが何なのかは知らない。あの白い家は決して戻ることのない彼らの青春である。彼らはその白い家を忘れ去ることを望んではいないのだろう。子供たちはみんな私のように怖くて何か身震いさせるようなものを持っている。そして子供たちはそれが何なのかは知らない。あの白い家はその私の心の奥に残っている。その家を私は絶対に忘れないだろう。決して戻ることのない私の青春とともに、という内容ですね。で、じゃあイタリア語でちょっとねこう丸々歌うと長くなるんですけど、頑張ってやってみましょう。じゃあ最初からお願いします。C'è una casa bianca che mai più io scorderò, mi rimane dentro il cuore con la mia gioventù.
ビンビコメメ、そのページの一番上の段です。Hanno qualche cosa che di terror li fa tremare e non sanno che cos'è. E la bianca casa che mai più io scorderò, mi rimane dentro il cuore con la mia gioventù e mai più ritornerà.だいたいついてきていただけてますね。すいません、日本語の時のとちょっとこのレイアウトを変えてしまって段が1個後ろにずれたので、戻るところがちょうどページの右側のページのちょうど切りのいいところになりましたね。ページが変わったところから一番括弧トゥッティビンビコメメの戻りの場所がそのページの上になりますね。この中でよく出てくるビンビとかビンバとかが幼い子供っていう意味ですね。でカーザ家、ビアンカが白い家、カーザビアンカですね。じゃあちょっと言葉をゆっくり入れながら一回読んでみましょうか。チェウナカーザビアンカケ、どうぞ復唱してください。C'è una casa bianca che 白い家がある。Che mai più io scorderò、 どうぞ。Che mai più io scorderò、これはスコルデーレってnon ti scordare di 忘れなぐさありますよね。スコルデロ、忘れるっていう意味なんですけど、mai più で決して忘れないであろう。Mi rimane dentro il cuore、 どうぞ。Mi rimane dentro il cuore、 クオーレもよく出てきますけど、心でよくデントロイルクオーレ、デントロもよく出てくるんですよね。中、心の中にリマーネはそのまま残っている。で、con la mia gioventù、 どうぞ。con la mia gioventù、ジョベントゥって青春ですね、若かりし頃。Ella tanto tempo fa、 Ella tanto tempo fa、 これがタントテンポって、テンポで時間で、タントっていっぱいたくさんの時間の昔、ずっと昔。Ero bimba e di dolore、 どうぞ。Ero bimba e di dolore、 ちょっと先に続くんですけど、Io piangevo nel mio cuore、 どうぞ。Io piangevo nel mio cuore、 またクオーレ出てきましたよね。で、今度はネルミオクオーレ、さっきデントロ中になったんですけど、ネルミオも同じ感じで、その心の中でネルミオクオーレ、ピアンジェーボが泣いた。で、エロビンバエディドローレ、ドローレって苦痛ですね、苦しみで、私は幼い頃の私は泣いた。で、non volevo entrare là、 どうぞ。non volevo entrare là、 là っていうのは場所で、その白い家のことを指しますね。そこに non volevo は何々したいで、ノンは否定ですね。ボレーボが何々したいで、ノンがついてるのでしたくない。エントラーレは中に入る、中に入りたくない、なかった。トゥッティビンビコメメ、トゥッティビンビコメメで、トゥッティ、すべてので、ビンビはさっきの幼い子供ですね。で、コメメ、私みたいな、私と同じような小さい子供はhanno qualche cosa che、 hanno qualche cosa che、 ちょっと続きます。
di terror li fa tremare, di terror li fa tremare。テロールってこう恐怖とかで、トレマーレって震えるで、その何か怖くて身震いするようなこう思い出を持っていて、non sanno che cos'è、どうぞ、non sanno che cos'è、che cos'èって何って、英語で What's this っていう感じですね。で、サンドは知っている、で、ノン否定で、それが何なのかは知らないけど、なんかこう恐怖心を持っている。quella casa bianca che、quella casa bianca che、その白い家は non vorrebbero lasciare、 non vorrebbero lasciare la loro gioventù、 la loro gioventù、 彼らの青春ですね。non vorrebbero lasciare、みんな、それを忘れたくはない。la loro gioventù、 その青春を忘れたくはない。che mai più ritornerà、 che mai più ritornerà、 その決して戻ることのない彼らの青春そのものである。で、tutti bimbi come me、 また戻りますね。tutti bimbi come me、 どうぞ。tutti bimbi come me、同じ言葉なので発音だけ続けますね。hanno qualche cosa che、 hanno qualche cosa che di terror li fa tremare、 どうぞ。di terror li fa tremare e non sanno che cos'è、 どうぞ。non sanno che cos'è。 で、ここからちょっと2番別の歌詞があるので、その下のイタリア語に行きますね。la bianca casa che、 どうぞ。la bianca casa che、その白い家は che mai più io scorderò、 どうぞ。che mai più io scorderò、 che っていうのはその白い家を指してますね。関係代名詞で、mai più 決して私は忘れないであろう。mi rimane dentro il cuore、 どうぞ。mi rimane dentro il cuore con la mia gioventù、 con la mia gioventù。 これ、最近にも出てきましたよね。dentro il cuore、 私の心の中に、青春とともに残っている。で、最後に2番括弧入ってmai più ritornerà、 どうぞ。mai più ritornerà、 ritornerà、 これは、そのジョベント、青春がもう決して戻ってこない。その青春とともに心の中にずっとその白い家のことが残っているという歌詞ですね。もう一回じゃあ、ゆっくり言葉乗せながら「チェウナカザビアンカケ」ゆっくりめでいきましょうか。じゃあちょっとメロディーをまず最初聴いてください。じゃあもう一回そこからいきますね。どうぞ。C'è una casa bianca che mai più io scorderò, mi rimane dentro il cuore con la mia gioventù.Era tanto tempo fa, ero bimba e di dolore, io piangevo nel mio cuore, non volevo entrare là。 じゃあそこまでちょっと皆さんだけでどうぞ。私聞いてますね。じゃあ前奏も入れてお願いします。
言葉入ってるみたいですけど、まあ、ちょっと入りにくいポイントを言うと、2段目「ミリマネデントロイル」トロイルってこういうとこ割と苦手な方多いですよね。一つの単語の一番後ろのものと、あと定冠詞とかね、デントロイルって2つ入っちゃってるので、そこを少し早めに「ミリマネデントロイルクオ」でクオに必ず間に合うようにいきますね。で、あと割と珍しいのかな、これはコンラどれごめん、音をください。で、割とミアって一つの音符に入ったりすること多いんですけど、ここ分かれていて、コンラミアジョベントゥ3段目のとこですね。ミとアと分けて入れますね。で、また、これもありがちなんですけど、ジョベントゥっていう言葉ありますよね。で、なんかこう N って結構ないのに入ったりしがちなんですよ、発音の時に。ジョベントゥなんですけど、ジョンベントゥになったりとか、ジョベントゥ、ジョーって次にベに行くまでに口閉じないで、ジョベントゥ、N が入るのはベンの後だけなのでジョンにならないでジョベントゥ、ジョベントゥですね。で、その後はまあ、さっきと同じデントロイルみたいな感じでエロビンバエとかね、まあそこはそんなに大変じゃないかな。ピアンジェとかその辺がちょっと言葉が忙しいですね。Io piangevo nel mio cuore, non volevo en とかね、non volevo en、ボレーボのボとエントラーレのエンが一緒に入っちゃってるところ、non volevo entrare là、ここをまあちょっと意識して遅れないように入っていただければいいかなと思います。もう一回じゃあいきなりの、チェウナカザビアンカ系からみんなで一緒にいきましょうか。じゃあ12341、チェウナカザビアンカ系che mai più io scorderò, mi rimane dentro il cuore con la mia gioventù. Era tanto tempo fa, ero bimba e di dolore, io piangevo nel mio cuore, non volevo entrare là. Sacchinte mi mas. Tutti i bimbi come me, minasanだけでどうぞ。
すごい後半もだいたい良かったですね。トレマーレとか結構言いにくいですから、ちょっとねそこのところだけこう弱気になる感じがあったんですけど、トゥッティビンビコメメアンノクアルケコザケディテロール、そういうところもですね、テロール、ちょっと R が続いてますよね。テローリファトレマー、まあね、あんまりこう話し声であれなんですけど、歌う時やっぱりちょっと言葉はっきりめにしたいので、少し巻き舌できる方はトレトレトレ、ちょっとはっきりめに出してテロールで、その次に L がありますよね。ちょっとそこがごっちゃにならないようにテロールリファトレマーレ、これを素早くできるようにちょっと練習してみてください。ちょっとじゃあトゥッティビンビコメメからいってみましょうか。ページの変わり目、じゃあ12341で入りますね。12341トゥッティビンビコメメアンノクアルケコザケ、巻き舌はっきりディテロリファトレマーレエノサンドケコゼという感じで、はい。じゃあ大体こう歌えてきたので一回通しましょう。じゃあもうイタリア語だけで1番、前奏から1番やって戻って、途中から2番で最初から行ってみたいと思います。
りがとうございます。ではこの曲は今日で2回目になりますので、一旦これで終わりにします。では最初から行ってみたいと思いますが、まずじゃあ日本語で行ってみましょうか。前奏からお願いします。6番までありますけど、ストーリーとかになってるわけじゃなくて、一個一個恨みつらみ、これは今歌ってる2番は猫のようにあんなに僕にこびてたのになぜ今は僕のことを思ってくれないんだとか、あと時計が虚しく時を刻んでいくのを僕は見ているだけだ、いろんな言い方を変えながら恨みつらみを言ってる感じなので、ちょっと2番とか3番とか4番とかのいろんな要素も入れながら夜も眠れずにみたいなのが3番だったかな、あるんですね。そういうのをちょっと入れながら役を入れたので、必ずしも1番の丸々の1番っていうか2番の丸々の役ではないんですけども、じゃあもう一回言ってみましょうか。キーンで3拍子が2つ入ってる感じですよね。123これにしっかり乗っかっていきましょうね。いきなり言ってみましょうか。君も知って、このぐらいのテンポでいきます。123君も知ってるだろう僕の想いを夜も眠れずに涙に暮れる時を数えても虚しいだけ君へのじゃあすいません、ちょっと止めますね。でちょっとテンポの記号何も書いてないんですけど、虚しいだけここの「にちょっとテヌーとかかってますよね。でそれに向けてちょっと虚しいだけもうちょっとテンポ落としていきましょう。手書きで書き入れてってください。あんまりね全部同じテンポだと曲の雰囲気出ないので、虚しいだけではたっぷりいきますね。そのナポリ民謡って楽譜に書ききれないいろんな伸び縮みがあるので、ここはその曲の雰囲気に合わせて虚しいだけたっぷり君でみえの、ここからはテンポ戻してって感じで、伸びたら縮めるってしないとすごいダラダラになっちゃうので、君への想いにから戻しますね。じゃあ時を数えてもからいいですか。3段目の一番尻尾のところです。じゃあ12312時を数えても虚しいだけ君
ねちょっと迷うとこですね。何の音でタラララを歌うかなんですけど、まあ、決まりはないんですけど、あーのとこはあーでいきたいので、ムーで息吸ってもそのままムーの余韻でフーとかでいいかなと思います。前の音の余韻、イタリア語の時だったらピエンツェアメでいいかな。イでドシでイオテで言葉が始まる感じで、はっきり何で歌わなくちゃっていう決めてあるわけではないので、なんとなく気分タラランっていうのをムーあーです。じゃあここも、こう記号で書くのが難しいんですけど、伸びてあー気持ちよく伸ばして君を愛してるでまたテンポに戻すっていう感じでやってみましょう。じゃあもう一回時を数えてからいきましょうか。3段目の一番尻尾のところ12312時を数えても虚しいだけ、君への思いに胸は痛む、君を愛してるただ一途に。今ねなんかちょっと変だなと思って、皆さん楽譜大丈夫かしら。4段目5線じゃなくて4線になってる方います？なんか私もあれ例かなと思って線が抜けてるんですね。これパソコンのプリンターで出したので、もしかしたら人によって印刷のやった時によって違うかもしれない。でも4線ですね。上がないですね。すいません、なんかねちょっとプリンターのどっか部分的に具合が悪くてここに来ちゃったみたいで映ってないんですね。映ってない。5線5本ある方は大丈夫です。時をのところのこれがそうですね。ここがねもう一個ないと4線になっちゃってるので、ちなみに5本ある方います？じゃあ大丈夫ですか？そうですね。すいません、自宅のプリンターなので調子が目詰まりしちゃってるのかもしれない。5本に一番上に線ですね。はい、そうするとちゃんと読めるかなと思います。もう一回じゃあ行きましょうか。時をいきますね。12312時を数えても虚しいだけ、君への思いに胸は痛む、君を愛してるただ一途に。下から2段目のタラララっていうのってあまりこう真面目に歌わなくてもいいと思う。鼻歌でって言ってる感じ、なんか真面目に歌っちゃうと思うと曲の雰囲気変わっちゃうので、胸は痛む、息吸って本当ハミングでっていう感じでもいいかもしれない。でちゃんと歌う感じでもう一回いきましょうか。じゃあ時をもう一回同じ時をですね。12312時を数
ですけど、でナポリ語は一応かな振ってありますね。ただナポリ語ってこう曖昧なのがナポリ語っていうとこなんで、本当はカタカナであんまり振りたくないんですっていうか、触れないんですよね。ちゃんとそのニュアンス振ってしまうと伝わらないんですけど、よくナポリ語のものを聞いていただいて、大体目安だと思って、カタカナははっきり「ペッケクアンノメビーデ」って発音してしまうと、すごくナポリ語っぽくなくなっちゃうんですね。でちょっと口曖昧で「ペッケクアンノメ」とかも「メ」じゃ「ムム」って曖昧にするとすごいナポリっぽいって言われるんですけど「ビーデ」その辺のニュアンスは書ききれないので、すごくナポリ真似したい方はいろいろ聞いていただいても、でも日本人が歌うナポリ語なのでもうイタリア語っていうことで歌っても私は構わないと思うんで、ね、下手に真似するよりは完璧に真似するとそれなりにナポリ臭さが出てかっこいいと思うんですけど、一応カタカナ目安で少し曖昧にするとナポリっぽいっていう感じで、ちょっとやってみましょうか。じゃあ前奏弾いていただいて、ナポリ語で言ってみます。もう一回言ってみましょうか。じゃあイタリア語何回か練習しますね。じゃあもう一回、前奏から言っていただいてナポリ語でいきましょう。母音が3つあってどう入れるかな、あんまりね「サイエー」ってはっきり歌ってしまうと本当にナポリ語っぽくないので「サイ」っていうつもりでちょっと曖昧「サイ」ぐらいでいいと思います。サイってですね、で、その下の「タラララ」もやっぱりナポリ語になってもあんまり頑張って歌わないでTu non piensi a me もうそのまま曖昧な感じでっていう感じでいいよってでいきましょう。でも戻るところはスパンと戻してください。そのアテンポ、そのアテンポの出だしがダラッとするとどんどん音楽引きずっちゃうので、じゃあ日本語の「時を数えても」の段3段目の尻尾のところ「Io t'ho amato」からいいですか。12312 Io t'ho amato tanto se t'amo tu lo sai io te voglio bene assai e tu non piengi a
ますよね。でそれを、長く伸ばす時にその「い」と「お」の配分って結構、悩むと思うんですけど、一応イタリア語が「いお」じゃなくて「いいよそうの」とか「い」の方が喋る時に長いんですね、どっちかというと。だから音楽の中でも一応そう聞こえるように、早く「お」って言い過ぎちゃうと「いよー」ってそうすると聞こえないんですよ、いいように。いいよー、やっぱり配分が「い」が長くて「お」が短くなるようなところに「お」を入れると、もう楽譜にそこまでなかなか書ききれないですけど、で伸ばす時にあんまり早く「お」にしちゃわないで「いー」で伸ばすつもり。で手に変わる直前に「お」をちょっと優しく入れるつもりで、2箇所かな、いいよが出てきますよね。そこもっと出てきますか。短いいいよはねそんなに問題にならないんですけど、伸ばす時にどうしても「お」に早く変わっちゃうと「よ」になってしまうので、じゃあもう一回だけ、ナポリ語だけいきましょう。感想から言ってお願いします。1分の6感じますね。123ではこの曲はまた来週もやりたいと思います。今日はこれで感想のカフェ終わりにします。お疲れ様でした。